畑西科株式会社加藤宗美岐阜県。タイトル諏訪の桜の雪日光。提供は慶応観光株式会社です。ここ諏訪ではごくまれに満開の桜に真っ白な雪が降り積もり、幻想的な光景を見ることができます。それでは桜と雪、諏訪の大自然が織りなす奇跡の共演をお楽しみください。桜、桜